右の前構えて。はい、手下を構えて。今度はしっかりね、半身から後ろ足を使って腰を出しながら逆突き。で、さっきのと一緒ね、この前の手をしっかりスナップを使う、ね、逆突き。国際商東館の雪ヶ谷支部支部長の金沢文俊先生が不在の時はピエール先生が指導しています。後ろ足使うように子供の頃にベルギーで空手を始めたピエール先生は20代になって空手を深く探求するために日本に来ました。日本での生活も20年以上になるそうです。国際商東館の空手が大好きだというピエール先生、今日はどんな指導をしてくれるのでしょう。緑帯からの小学生のクラスです。週1なので、時間ちょっと短めですから、その分もしっかり細かく、指導してますね。回数はあまりできないので、本当にもう考えながら練習してほしいという感じですよね。はい、そうしないとやっぱり上達難しいですね。だから技はあまり難しくしないで意識させて、楽しく精一杯、一生懸命練習させてますね。最後にしっかり腰を入れて手首に合わせてで沈まないように途中こう力入れないようにね、最後だけ力入れる。ちょっと開いちゃう。息合いゴー。体がここが大きく使うね。これはまた別ね。だから上半身がきれいにまっすぐに伸ばす。はい、逆つかまえてしっかりね、手先に意識しながらここがちょっとここ力入れちゃうと一回止まっちゃってる。もったいない。またゼロから始まるから止まらないで。ストーリー逆突きここからしっかり手が大きくだけここね、あまり1にこういう流れない、ね、もっと腰スナップを動かすようにね。よーい、1回バックから手吐く。1時間半でしたっけ。1時間だけです。だから週1時間だとやっぱり短いですね、他の道場と比べるけど、やっぱり基本メインにして、で次は肩で、組手は少なめです。基本肩が一番大事だと思って、しっかり基本肩できてれば組手早く勉強できると思います。
毎回結構真面目ですよね。やっぱりこのクラスはもともと真面目になってますから、下の子が上がってもう自然に同じ雰囲気でやってくれるので、毎回結構こういう感じですね。はい、とやっぱり緑帯も上の先輩を見て一生懸命頑張りたい気持ちがなってきてますね。はい、やっぱり、上の子のおかげで、このクラス全体的に毎回しっかりやってますね。はい気合が素晴らしいね。みんなすごかった。すごいよかった。ありがとうございます。今日の撮影は子どもクラスでしたが、もちろん大人のクラスもあります。国際消灯館の雪ヶ谷支部では会員募集中です。ぜひお気軽にお越しください。雪ヶ谷支部、みんな一緒に空手やろう。